交番の前、いつもの場所に集まる影、遅れてくるやつもまあ許せるさ。今夜も始まる俺たちの宴、きらめく街を泳ぐように進み、居酒屋の明かりが俺らを呼んでる。とにかく乾杯、忘れたい夜にボトルが開くまで語り明かそう。最終電車走って飛び乗り、またそれぞれの夜へと帰る。面白い話が酒よりも